雑談動画です。どうしよう。出し込みなしです。はい。雑談にしようかなと思ったんですけど、結構コメント来てたんで、コメントも返していこうかなと思います。まず先にコメントを返していこうかなと思いますね。はい。受信ボックスっていうのがなくなったんで、どうだ、このベル、このパソコンの方でやってる方だったら分かると思うんですけど、このなんかベルみたいなマークで Google プラスからのお知らせってやつがこれが代わりなんですよね。これになってから使いづらいなと思いますはい。こっちでどうしよう。ほんと使いづらい。解読、受信ボックスを見ながら返していこうかなと思います。あれ、タバコ一服つきながら返していこうかなと思います。はい。まず例の通りあれですね、一番新しい動画から返していくという方式でやっていこうと思います。はい。で、あとあかねあとあかね05103からのコメントで、呼び方は以前のようにまこちゃんかクソニート社会のゴミおちんちん好きなように読んでください。かっこ笑い。ではまた。はい。じゃあ前にも読んでた通りまこちゃんさんで、呼ばせていただきたいなと思います。はい。で、エミネム19955163からのコメントで、なら新車の STI を買って維持する金があるの、そういう考えでは軽って言ったんやけど理解できんのか。新面とか関係ないやろ、なんぼ上年上やろうと好きな車を真っ向からバカにされて腹立つでしょ。それもわからないの。天皇くんちなみにスカイプしてないの、残念でしたね。はい。この方とはエミネムさんとは夕方に、今日の夕方喋りましたねはい。ただ純粋に車が好きな方でしたね。はい。久々に車好きと喋ったなという感じで、彼は S15 じゃない、15じゃない、S13 が好きみたいですね。はい。それで初代の CA エンジン積んでる、88年から何年までだっけな、90年までだっけな、CA ってぐらいまで搭載された方が初代の S13 が好きみたいですね。はい。確かに好きな車バカにされたら、そうですね。自分がどんな車をバカにされてもあれっていうのは、多分好きな車というものがねえんじゃねえかなって最近思い始めてるんですよね、自分自身が。スーパースポーツコンペティションっていう3つのジャンルが好きなのは確かで、その中のどれでもいいやって感じなんですよね、多分。うん。自分で思ったっていうか、周りから好きな車ねえんじゃねえのみたいな。確かに言われてみればそうなんですよね。優柔不断というか、なんていうか、インプも好きだし、ライブも好きだし、GTR も好きだし、スープラも好きだし、セリカも好きだし、いいかGTO も好きだし、好きなジャンルから言ってるんですけど、NSX もインテグラもシビックも S2000 も MR2 も MRS もマーク2もチェイサーもクレスタも、あと結構、K でも好きなのはあるんですけど、K は今んとこはないですねはい。日本車で言っちゃったんですけど、BM も好きですし、全部好きですよ。ただ嫌いなのは韓国の車と中国の車は嫌いですねもういつぶっ壊れるかわかんないですし、確か
8速マニュアル、ガソリン車で8速マニュアルで1速2でも坂道発進ができない韓国車はいらないですねそれは勘弁してください。ヒュンダイクーペとかそういったのはもう絶対にいらない車ですね。スポーツっていうジャンルの中でも、はい、関係ないですけど、はい、まあなんかコメントの内容に対してそれ返してないねまあ和解できたというか、まあこれから仲良くしていきましょうということで、はいまあ自分はこういったもんが好きなんだよということで、はい。で続けてまこちゃんさんからのコメントで、久々に見たら車の話が多いですね。僕あれ車の詳しくないからわかんねえや。運転慣れたら俺も免許取りに行きます。すぐにでも取れるんですか？はい。もう最近は車多いですね、確かに。まあ、車ばっかりですよね、確かに言われてみれば。まあ、他にも、多ジャンルって言っても、車、釣り、なんだ、武器、ゲームはないですよね。タバコつってもそんなないですし、そうなんですよね。話せるとしたら車ばっかりなんで、車ばっかりで、本当申し訳ないです。まあ、あれですよ。まあ、慣れてるんでしたら、まあ、ちゃんと法規に従えるんでしたら、一発免許センターで、一発でもう受けられますね。はい。まあ、スピードプランとか合宿とか行くんでしたら、結構早く取れるんじゃないですかね。みっちり。まあ、18歳過ぎてて、まあ、なおかつもう、いつでも仮免受けられるって状態でしたら、普通に行けますね。自分は面倒だったんですけど、高2の、まあ、誕生日は5月なんで、それで2ヶ月前から行けるじゃないですか。それでまあ、春休み中に、まあ、入校して、それで取ったのが4ヶ月かかったのかな？ 4 ヶ月かかってないな。3ヶ月半とか、スピードプランじゃなかったんで、結構かかっちゃいましたね。乗るまでに4週間とか、まあ、最悪の時は1ヶ月ぐらい乗れない日もありましたね。乗れない月もありましたね。はい。まあ、そこからは乗れるようになったんですけど、それ以前は乗れなくて、学科ばっかり受けてましたね。とりあえず飛び飛びで路上出て、受けてないところとかあるじゃないですか。まあ、最初は知らなかったんですけど、あの、止めてやる教習あるんですよ。路上出て、なんか、平井側に寄せて、路中してハザードを焚いて止まるっていう感じでやるんですけど、それで、路側線ってあるじゃないですか。歩道と車道で分ける。あそこを踏んじゃいけなかったみたいなんですよ。なんですけど、踏んで最初にもうびっちり寄せて止まったら、あれ習ってないのって言われて、教本っていうか帳簿っていうんですかね。記録帳簿か。それになんか、まあ、受けてる学科と受けてない学科とか、わかるじゃないですか、見れば。それで、あ、受けてないんだねって言われて、セーフでしたね。はい。まあ、基本的に路上出ちゃえば、まあ、2段階なんですけど、まあ、1段階が教習所内で、それで2段階はもう路上でって感じで、なんですけど、セーフでしたね。はい。まあ、慣れれば、そうですね、一発で取ってる人もいるみたいですけどね、今の時代も。はい。で、ミスター CZW37 さんからのコメントで、新型の系、自分は桜トリックってアニメ見てましたから、ユニディの誠、さゆきですね。結構かっこいいんで、180欲しいユニディで思い出しましたが、昔いとこの兄さんが、藤原豆腐ならぬ、藤原不動産、って書いた8号レビンのって見て思い出があります。あらら、86だったら完璧なのに、あら、てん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 、あとマフラーからパチパチバンバンなってるクマがあるんですが、どうやったらなるんだろう。てんてんてん。
今はプラモで改造車作って我慢してます。新車の経で、今ワゴン R とかにもあるみたいですよね、マニュアルって。別にそんなマニュアルにこだわってるわけでもないですけど、欲しい車は自分はマニュアルなんではい、マニュアルですね。あれですね、それがトリック内容はあれですよねなんか同性愛取り扱ったもんって結構多いですよね、最近。うん。そうですね。二人で乗って、二人で一つって感じですよね。そうだ、そうだ、橋に行って、もう原型はとどめてあるんですけど、なんかフルエアロでなんだっけな、ベルサイドじゃない、なんだっけな、ウェールサイドだっけな、名前忘れちゃったんですけど、YSP とかで、使ってるメーカーで、そこのエアロかなんか組んでる、S13 のフロントにシルエティじゃない180の、後ろ使った、180がいたんですけど、180じゃない、シルエティなんですけど、原型とどめてなかったんですけど、いましたね。確かに。かっこいいのはかっこいいですよね。はい。藤原不動産。8号か。あれ、8号と86の違いってわかんないですよね。エンジン見ればわかると思うんですけど、他はわかんないですよね。ハッチタイプとなんか、クーペタイプがあるくらいしか、AE86 とか AE85 はわかんないですね。確かに、86だったら完璧ですね。4A エンジン積んでれば。はい。あれって何やってたっけな。ブ、ブローフでも変わんないしな。なんだっけな。マフラーを不完全燃焼を起こすから、ターボ車がよく多いんですよね。これミスファイアリングシステムとかだったらバンバン出るんですけど、アフターファイヤー、なんだろう、配置系変えて出んのかな。なんだっけな。何で出るんだっけな。曖昧で申し訳ないです。はい。でも、あれじゃないですか。触媒取っ払えば出るんじゃないですかね。はい。いいですね。プラモとかでは一番安全でいいと思いますよ。はい。で、M4A19973 からのコメントで、なんか難しそうですね、首都高って。自分は富士スピローウェイが近いんで、サーキット走行だったら割と気楽にできますね。今はレーシングカート楽しんでます。カートも一度は乗ると楽しいですよ。はい。慣れるまだ結構、自分まだ慣れてないんで、そこまで。あれなんですけど、言えないですけど。結構、でも慣れちゃえばもう、C1 だったらもうずっと乗ってればもう、そのまんま走ってられるんで、あれで、なんですけど、おピスコいいですね確かに。でも、ライセンスは取得しないときついですよね。うん。ライセンスは1万ぐらいで取れて、確かにするのは楽ですよね。そんな、セーフティーカーとかも、白黒のセーフティーカーとかもいないですし、もう無謀に車線越してくる、ウインカーもつけずに車線越してくるトラックとかタクシーもいないんで、いいですよね。確かにカート面白そうですよね。結構やってみたかったんですけど、金がちょっとなかったんで、本当はやってみたかったですね、自分も。ポケバイとかああいうので。はい。体感的になんか普通に速く感じそうですよね、カートも。
カートの方が速く感じそうですね、車より。はい。で、エミネム19955163からのコメントで、てか、競馬貼るから貼ってよ。言いたいことが山ほどあるんで、わら。はい、貼ってきました。というか、今日お話ししました。はい。で、でだ。これは返したのかな。これは返してる。で、確かインプレッサ関係の動画でコメント来てたんですよね。どれだ、インプレッサ。これかな。あ、これか。GDBA 丸目インプレッサ内外装のワンコメントで、杉山匠さんからのコメントで、A 型もいいですね。A 型のプロットスタイルもを免許取得後買おうと思います。はい。まあ、後ろから見れば、後ろとか横から見ればわかんないですからね。A から F まであって、あ、じゃあ G まであるのか。F、G まであって、まあ、どれも似たような感じですよね。はい。まあ、ただ、不当調の、まあ、排気干渉の音がドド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 ドーンっていう音あるんですけど、まあ、それだけですもんね。A、B 型じゃないですか、プロットスタイルだと。はい。多分 B だったと思いますよ。なんか、純正で黄色で、まあ、イメージカラーは黄色で、GT、ちっちゃい、もう GT ウィングがついてるんですよね。確か幅が1300ミリとかのちっちゃいやつついてるんですよね。昨日確か辰巳で見ましたね。はい、プロトタイプは。ただ、あれですね。そんな、スペック C のがいいと思いますよ。RA スペック C か。あれがいいと思いますよ。車重が軽いんで。車両、本体は、まあ、値段も高いですけど。てか、弾数ないですよね。丸めあんまり弾数ないですよ。パーツも少ないですよ、あと。うん。まあ、やっぱりなみなめとかに比べると少ないですね。はい。で、GDBA 丸め、インプレッサー、車載、丸1のドアのコメントで、ミスター CZW37 さんからのコメントで、ドアレコとかどうでしょう。いろいろ役に立ってますし。はい。ドアレコつけたら確かに車載とか楽になりそうですよね。はい。まあ、その保険の割合とかも事故とか起こした時にも役に立ちますし、はい。で、これは返してる。どれだ。まあ他にも来ちゃうんですけど、これなんかほんとわかんないな。使いづら、ほんと。まあこんなもんですかね、コメントは。はい。で、まあ雑談で、昨日は首都高行ってきて、まあ、新環状、9号、辰巳から出発して、9号、9号、11号、湾岸9号で帰ってくるルート、新環状、いわゆる新環状のルートですよね。それで行ってきて、6周ぐらいしてきたんですよ。まあ、ほんともうヘトヘトでしたね。はい。で、ブーコン、自分の車ついてて、買った時から。それでマフラーも変わってて、バディクラブのレーシングスペック3というマフラーがついてるんですよ。で、その中で、なんか、本当だったら太い、もう爆音のサイレンサーなんですけど、普通にバッフルというかインナーサイレンサーがついてて、それで、
走ってれば、95デシベル以下の車検対応なんですよ。それつけてれば。で、まあ、ああいうとこだったらみんなうっさいじゃないですか。ぶっちゃけ一言が。そういった走ってるドリ車とかも直感で走ってますし。なんで自分も抜いてみようと思って抜いて走ったんですよ。で、一周してきて、全然ブーストもかかんないし、なんか、4、5千回転ぐらいで頭打ちになって、180、速度いっちゃった。180ぐらい出した時にはもう、6速8000回転で、180っていうか、リミッターかかるかかかんないかぐらいまでしかいかなくて、これまずい。コンピューターを壊れると思って、まあ、つけるじゃないですか。で、まあ、ボルトで止まってるんですけど、穴が開いてて、それつけずに行って、出てくじゃないですか、辰巳から。それ出てって、行くんですけど、まあ、うっさいわけですよ。で、戻ってくるじゃないですか。で、戻ってきて、パーキングエリアに戻ってきて、それ止めたら、その、インナーサイレンサー持ってきてくれた人がいて、これ落としましたって言われて、と思って、簡単に落ちちゃうんだなっていうのが分かりましたね。ちゃんとボルトで止めとかないと。はい。ほんと、あの時はありがたかったですね。はい。ほんと、まあ、走り屋っていうか、ルーレット族というか、には優しいですね。仲間内には。まあ、チームが違かったとしても。はい。ほんと、ありがたかったです。あの時は。まあ、みんな早い。びっくりしましたね。こっちがもう、点火、カットされてる状態でもうびったりくっつかれて、FD2 のシビックなんですけど、タイプ R で、それにくっつかれて、なんか、譲られたんですよ。それで、自分も180以上出してて、ついてくるじゃないですか。なんで譲ろうかなと思ったんですけど、まあ相手が抜いてったんで、それをチェイスする形になるじゃないですか、自分が。全然追いつかなかったですね。なんだあの速さって。びっくりしましたね。アルテッツァも結構、なんてなんですけど、AT で。結構速いですよ。新環状のルートで。自分は、9号は結構苦手ですね。箱崎の手前の、箱崎ジャンクションの、まあ、向島線、6号の向島線と、まあ、その、箱崎ジャンクションの、まあ、入ってく、まあ、分岐あるじゃないですか。その手前の S 字終わった後の、左の、長いコーナーあるんですよ。左コーナーで、深くなってて。周りの径がどんどん深くなっていくんですよ。行けば行くほど。で、出口でも深くて、侵入するのが130とか140ぐらい行って、出てくときに本当にもう、すっ飛ぶんじゃねえかってぐらいのコーナリングして、120ぐらいなんですけど、もうそこでも車間離されたし、FD2 で、アルテッツァでも離されたし、なんなんだあの速さって、もう命がけで走ってんじゃねえのって感じでしたね。もうこっちはもうパーシャル残して行ってましたね。怖いんで。まあ、ぶっちゃけ言っちゃうとまだ10周ぐらいしかしてないですからね。トータル。昨日の分含めて。まだ昨日で3回目だったんですよ。首都高行くのが。だったんで。まあ、きつかったですね。ほんと使いました。まあ、こっちから左で抜こうとしたら、まあ、一瞬被せて入ってくるし、なんかもうウインカーなしで入ってくるし、友達が、まあ、スープラ乗ってて、リミッターカットだけなんですけど、乗ってて、まあ、湾岸から、辰巳入ってくるじゃないですか。その時に、トラックがなんか、じりじり入ってきて、なんか、ウインカーつけなかったんですよ。なんか幅寄せしてくる感じで、完全にパッてもう、分岐のところで入ってきて、バッてこっちはもう100何キロぐらいだ出てる時に、もう速度差が50キロ以上あって、もうゆっくり入ってるんですよ。もうこれは死ぬかと思って、バーって思わず足踏ん張って声上げちゃいましたね。さすがに無茶してる俺でも、そんな感じになっちゃいましたね。その時は。本当に、首都高って危ないんだなって、行動は怖いんだなってのが、まあ改めて実感しましたね。
まあ結構、まあ走って、何周もしてる間だとなんか、いろんな人がいてまあ結構変わってくるわけじゃないですか。なんで、パターンが違うんで読めないですよね。行動パターンが。みんな人それぞれ違くて。はい。まあ大変でしたね。まあもっと極めていけば、いけんじゃねえのみたいな。まあまだ完全には慣れてないんで、自分も。まあ、C1 行っちゃいそうになったりしますし。まあ行っちゃったら行っちゃったで、もう一周してくれば普通に戻れるんですけどね。はい。まあそのまんま、台場線から、まあ、有明ジャンクションの湾岸行き方面というか横浜方面行き行って、大黒で回ってきて、それで湾岸ずーっと走ってくっていうのもありなんですけどね。はい。まあそんな感じです。はい。まあ雑談はそんな感じで話したかった感じですね。はい。昨日は走ってきたよ、みたいな。そんな感じで。まあ見た人は、あ、そうだ、忘れた。インプの、抜いてダメだったじゃないですか。音だけはほんとすごかったですね。直感の 1J にも、直感の RB25 にも、26にもか。SR20 にも全然引けを取んないほどの薄さでしたね。もうびっくりしましたね。自分一人だけのことになっちゃいましたからね。C1 で。宝町から、銀座っていうか汐留か。汐留で終わりなんだよな、確か。汐留までの、まあ、結構立教っていうか、なんか、分岐あるじゃないですか。それすごい音してましたね。自分の音だけでしたね。もう後ろから Z33 とかついてたんですけど、それにも負けを取らないほどの薄さというか、もう自分の音だけでしたね。ドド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 、低回転だとドドドドドドドって言って、加速すれば、すごい音だし、本当に新富のパトカー出てくんじゃないかみたいな、そんな怖さがありました。はい。まあ、話したいことはこんな感じなんで、今回、これにて失礼させていただこうと思うんで、ご視聴ありがとうございました。コメントが返ってきないという方は、申し訳ないんですけど、まあ、神々のもう、本当にやばいんですけど、もう頭が回んないですね。昨日走ってきてもう疲れちゃって。はい。まだ疲れとるんじゃなくて。まあ、コメント返ってきたいという方がいましたら、本当申し訳ないですけど、もう一回こちらの方のコメントなり、まあ、最新の動画の方でコメントもらえば返したいと思うんで、よろしくお願いします。では、次回の動画でまたお会いしましょう。さよなら。はい、ほんと、グダグダで申し訳ないです。